京ニュース&トピックス、地域の話題です。日本にいる外国人の家庭の子どもたちが通えるインターナショナルスクールの開校式が6日伏見区の向島セミナーハウスで開かれました。関西を中心にインドと日本の国際交流に取り組んでいる NPO 法人インド日本友の会は、今年4月からのスクール開校に向けてインターネット上で資金を調達するクラウドファンディングを行い、去年の12月に目標額に到達して今回開校の運びとなりました。開校式では京都市の門川大作市長をはじめ、在大阪神戸インド総領事館の総領事から挨拶があり、日本とインドが親交を深めていく中で、文化や技術がある京都にこれからの時代を担う若い人たちが集まることを期待しますと話しました。この学校に入って何かしたいことありますか？国語。日本はどうですか？楽しい。開校式今日迎えられていかがでしたか？大丈夫です。OK、ハッピー。今までずっと大変だったから、やっぱり今日やっとオープンできて嬉しいです。幼稚園の時はみんな困らないね。小学校1年になると、やっぱりこういう学校がないから、みんなやっぱり自分の国に帰ってしまう。か、東京に行ってしまうね。東京に学校がありますから、インド式のその CBS 学校ね。で、関西でこういうのない、この学校ないので、ちょっと昔から関西を元気になる。で、京都は僕すごい好きだから、でこれをやることで多分関西の元気、京都の元気につながると思うね。なんでいうと、今までみんな小学校に悩んでた親たちがね、残ってもらえると思うね。今は小学校1年生から3年生までの外国籍の児童が対象で、順次学年の幅を広げていく予定です。確かにお子さんの学びの場っていうのは外国籍の方にとってはシビアな話ですよね。